はい、そろそろやりますよ。エントリーお願いしますね。画面が暗い。あ、ちょっとね、画面明るくしてみましたが、はい、エントリーまだの方、もう大丈夫でしょうか。エントリーお願いしますね。
PC の方不調でちょっと配信映像がちょっと安定してない感じですかね。さあじゃあそろそろじゃあもういや本当にやりますんでもう大丈夫ですかね、エントリー、今12人、
はい、じゃあね、今日は 2-2 で、トーナメントですね。普通のトーナメントです。あ、じゃあチーム決めなんですけど、ランダムでいいかな。ランダムにしますか。これマイク入ってんすね。2オン2 8チーム、うん、でトーナメントランダムでいいですか。いいと思います。いいですよね。はい、じゃあフリーソフトで。はい、チーム決まりました。じゃあ、ね、読み上げていきましょう。今日はね、2 on 2の8チームランダムで、あのね、コンピューターが決めたんでね、文句なしです。はい、うねこもチーム、阿部屋で長州チーム、中島バイパーチーム、高いややチーム、友沢破天荒チーム、ヒデお茶丸チーム、うなり金子チーム、チャオズロードチーム、このチーム。キャラ自由、先方は深刻の方がいいですか。先方深刻でしょうね。とりあえず筐体ワンピースたちで暫定して、で、あの先方はマイクに深刻と、あ、強いで、こんばんは、ひでしゅんりです。じゃあやっていきましょう。遅くなりますので、じゃあまず最初、上子持ち対阿部長州チームやってみましょう。ワンピースピーチャンピオンからお願いいたします。今日はうねくんですね。今日は、コンピューターが決めた2 on 2になりますので、さて、アベアベ投手チームと、小本さんとウネ君チームはじゃんけんワンピースピーで決めて、先方僕の方シンク、
からは何でも OK です。何でも OK です。キャラ何でも OK でございます。ルールもう一回見直されているので言います。今日使うキャラは何でも OK です。もうキャラは1000円になりますので1000円札を押したいという方はお願いします。毎回、あ、ハイさん毎回書いていいですよね。キャラ毎回書いて OK で、今このトーナメント見てもらうと分かるんですけれども、あの上は上下下っぽく見えるんですが通常トーナメントでやります。なのであのこことここ勝ち上がってこことここ勝ち上がったらこことこのあの対決をやりますので通常トーナメントと思ってもらえばいいです。というわけでとりあえずやきましょう。はい、じゃあワンピース日決まりましたかね。はい、最初は はい、どっちあ、で、前方の人とキャをこのカウンター近辺に行ってください。お願いします。はい、OK、回りました。じゃあ、船がいる。はい、OK、やりましょう。成功は上返りたい、長所剣。さあ、この前の獣道で激アツの試合、小高くんが。さあ、やっていきましょう。さあ、次は TBS がスタート。さあ、壊した膝から、おいとよかろうおじいちゃん。ここはダイヤ波動に着替え。さあここからネックは切り品だが、わっ飛び通りそう、取らなかった。まずは東州さんが P 勝ち。さあ開幕は強気ソニックまでもですね。さあソニックの回数が早いウネ君だが、老舗の長州さんがどう立ち上っていく。さあいい前をキープして、ここで波動もらって、おばけーあ、あれちょっと今カクカク長州じゃん。今のはカクカクは何なんでしょう。今のカクカクはおじいちゃんでないと、いつも通り連覇でないと。あ、長州さんこの前の獣地で、あれクレットは C。 さあ長州さんこの前アニケンさんと小高の試合終わった後に連覇が2回出てばなと言ってました。自分は何でも OK です。なんと駒田さんが、駒田さんが何を使う。おっ、ここはブランカメインキャラでね。さあこれはさすがに長州アベアチームかなりのプレッシャーをかかるでしょう。さあローリングか。さあバックステでうまく前を管理。さあここで画面端に攻めて駒田さんの猛攻が始まる。さあ波動強気に打つか。おっと TBS 狙いに行く。さあ壊しガードして、おお、これはこれ見れている。ショールキッチあゆり、おお、玉切れてるところを大パンで、これはおお裏に弱殺の時、こんな読み合いだったとは。さあ中パン、うまい。さあしっかりアルカードが波動拳、波動拳でしていいが様子を見ながら打てる弱小流分かる前、シュローリング切り。さあここから進行かぶきだ。ハード手もらってバック手で起きた一問の追い打ちが入って、さあユニークどっち中盤ハード手前落ちられている。バーチカルで落とされる。さあ中が中盤からそして、さあコッパンはあれは弱小流が間合いでしょうかね。おそらくさあここは膝が入ってダイヤシェアホ。さあここはナイステカミカミか、つかる場合おさて挑戦者。さあおお空中対空コパ、しかしバックステわあこのアルチ大将はあべあべハマってるでしょうね。おそらくさあ開幕から激アツ大将戦です。コモダ文化対あべあべる。さあ開幕コムここはんうわ大衆が早出し大パンで、さあこのブランカに対して、さあ足かかんで高め、うわめっちゃ歩く、さあ見られている。
おお、前手をバックジャンプで渡したガウコにバスカルが激しい4枚の押しだ。さあ開幕ヤハード、さあいい場合で打っているが歩いたところはダイレクティック。さあジャック処理は見られて波動で波動で、さあ内足鋭い。さあこれはおお竜巻で神行くのを回避して相打ちと。さあ開幕ガシャ波動、あれが効きます。さああの波動系の手元は中引っ込む。さあ大昇竜ぶち当たる、もうちょ波動拳ピンク波動波動7度と。さあこっから前歩き波動がぶっ刺さる、勝ったウェアトシーム。じゃあお次中島バイパーチーム対高いエアチームでやっていきましょう。じゃあワンプーピーじゃんけんかよろしくお願いします。さあやっていきましょう。先方申告お高さん、高さんん、はい、OK いきましょう。さあ見からのかどうかちょっと C のほどでが、先方はバイパーオーク対高健。さあインディアステージで映えぞ、このステージは開幕大社を。さあここは大野心をおっと、ここ回せず助けて、うまっ、これはロティア、いい感ですね。ここはしっかりガードして、ガードして、ガードして、高健。あー、これはしかみぐらいが何も入らず、ここはこの時ですんだ、やっかったでしょう。さあ、回してくるぞ、この男、どの目からでも、やいぞ、まだいける、もう一丁。さあ、コーパン、前アルコパから振っていく、もう一丁。勝利暴れ飛んで、コーパン、ダブル台風、俺たちのバイパー。さあ、大将八重さんが、もちろんスカットです。さあ、今日は珍しくこの2頭のイベントに、コーダさん、八重さん来てくださって、本当に嬉しいですね。さあここはしっかりと2位でお次。さあこの2位、さあうまい、たまに相手を動かすぎてる。さあやっぱカット引きつけて最下位。さあ1ラウンド終わったところでややさんと高さんがお互いうなずく。さあここしっかり引きでアパクト、ダクが減るぞ。さあ5位、しかしこれ心の際は2位でお釣り。さあここ最大スーパーコンキーズ、これが八重さんカット。さあ中島いるが大将、まあ、中島さんはラガト戦の経験はいかがなものなのかちょっと私は知らないんですが、さあ開幕すきにグランドタイガーからスタート。さあこれでこうアスリカと言われてますよね。しかし動かしているのはややサガット。さあ球が速い速い、うおーソニックメガカルに、しかしこれは2を2引くらってパコーです。逆にリーチをかけるややサガットか、中島エルどこでできるか。さあこれは大事を取って第3次にやらず、あー球が速い、見られている。さあここはまた歩きなでホーム。さあ厳しいか、これは。さあうわーハープかっこよすぎる。というわけで勝ったのは赤八重チーム。
次友田天狗チームと火でお茶あるチームいきましょう。じゃあマイクお願いします。さあチーム申告、敗者打つないんだね。今日は敗者勝つし一発もダメんで、はい、あんまり実はないよね。はい、もういいよ、もうすぐ決まってっぽいんで始めてください。さあ、お茶丸対破天荒。さあ、龍丸ですが、破天荒さんがどこまでバルログ戦できるかってことですね。龍側の回復が求められる組み合わせ、普通に破傷類ができないからね、考えてもありますね。さあ、ここを実戦殺したい。さあ、ピンクで削って、あとあと何もないんだ、削らない方が良かったのではないか。気がしないじゃないですが、勝ったのは破天荒。ありますね。さあ、で、おっと、これはでかい。おっと、何しない。テーラー割りなんですね。さあ、竜巻、まあ、おっと、あれは、竜巻、地上竜巻を飛んで、おっと、なんか変な。まんまで、ね、殴ってる。みんな映ってますかね。大丈夫ですか。放送は流れていますかね。なんか止まってるんで大丈夫。最近もニュートンの発信 PC が性調子悪いんで、この間も使い合うとき何回か固まってしまいまして、あそこ最低のためちょっと待ってくださいみたいな。さあヒデがいい感じで端っこに詰めていいと、これで姿勢で、まあ、めくる余裕があったような気がしますが、ピンクを使ってしまった。これはちょっと痛いですね。口パターンが何かあるか、橋へのあれですね、サペンが、そうですね、とりあえず立て打ってみようみたいな感じですが、いい感じ。開幕から手が飛んでいる。おっと今の処理ではなかった。配信が、配信というか、ここの画面、僕が見ている画面がここに殴っているような気がしますね。直接画面の方を見たらダメですよね。実況が来ないですね。さあ、ハンコーさんが結構いい感じになっている。まあ、シックもあるが、使いどころがなかったか。まあ、大将は友田ベガ。まあ、友田ベガ対ヒデルンディは大体とかわかってるような感じなんですが、まあ、でもそろそろね、キャラ性能を生かしてベガを圧殺してほしいところ。まあ、ワンチャン落としちゃうとベガに持ってかれる組み合わせなんで、結構なところでのチャンスみたいですね。リーガーとしてはリードされるとね、チュリーガーダメを取っていくのは大変ですよね。逃げ回るベガラ。さあ、友田は1本の選手、開幕ジャンプ超キック投げ返す。おっと、百列やめたところに最後が走って、おっと、大キックでよく落とした秀。そして、急なり。ライトメアで一発だったが、さあ、おっと、今のは、投げ勝負いったのかと思うだが。さあ、ファイナルラウンド、開幕は百列を釣っていた。さあ、デビーバーでゲージを貯めるつ使いを伺うが、あのデビーバーをジャンプ大キックで咎めないとダメージ、君は。あ、死んだか。おっと、しかし死んでしまった。これがいいもの。ちょっとまだしない。あるね、これは。許しちゃうと。戦列もあるね。全然チャンスが。ハート投げで死ぬタイプになっているものだ。さあ、気候なぜ百列を擦っているそんなところで。ああ、やっぱ画線下手は。はい、次行きましょう。ムナーリカネコテチャボーズローで行きましょう。
すげえな、サボーズロードチーム下がっといたかか。はいはいって、はい、じゃあ行きましょう。さあ、開幕はチャボサラット対カレコガエル。さあ、ジラミキャラは自由ですからね、皆さん。それを分かる上で、このキャラ使うのもありです。さあ、打ち、ジャンプ中に入って、さあ、これは飛んでいく強気。さあ、リフトアップで、打ち、うわ、さあ、これは痛いよ。 TBS オタズ、さあ、ファイナルはエンダパンからスタート。さあ、チャボサは、チャボサがもうまくいなしているが、さあ、カハモラライジェルクやっている。さあ、クリック、これコンペはなってないが、クラッチしまうか、触ってこうなる。ガイラーは結構リラスきますが、モラトゥロクダク。さあ、お手が増している。あ、チキ安い気がする。何が世代なんだ。あ、さあ、時間がないの、どうせ、うっ、あー、これはしゃがみ中継の上からぶっ刺すジャンダイケ。さあ、開幕中止はダメージは取れなかったが、グランド、さあ、歩いてこしからラジェジブイ。さあ、これは痛い。さあ、チャオサガが有名ですが、ここから切り返したい。さあ、前は入って、いやー、金子がやってまったか。これはさあ、今のまさまいでね、グラフサイガーに対しては抜ける可能性があります。さあ、TBS、そしで、あーから TBU どうする、うん、あー厳しい、実感から、あー、これはチャンスか、あー、いけない。あ、そうね、情熱の大陸。さあ、ここでサガード、サガード。さあ、この試合ハゲが勝つと思います。さあ、緑パンツがサボさん、まあ、あれかな、名前由来して茶色、違う、茶の色みたいな。ムアリさんがパンね。さあ、大きいアップか。さあ、これはお互いの技が交錯して、ああ、ぶっかぶっか歩く、これがムアリサガットのシーポッチョ、叩いて対空。さあ、これが見えないです。あれはシノニー連機ですね。シノニーさん、よくある連機です。さあ、さあ、まだ使って、まあ、もうしっかり出る。あ、サットのスポーンって確かにまさー出ないでしたっけ。さあ、痛い。さあ、2位で追って、中足が、さあ、うまい、しかし、あそこで台形が置いてある、台足が、おっと、下と上体が、さあ、これで分かんなくなった。ムナーリサットが若干満面の笑みでやっていくか、おお、せっ、おお、先に打った。ムナーリサットが師匠ですね。さあ、ここで朗読のエッサが、ロード君、S 剣はもう覚えることが多すぎて下が転向できました。あ、お疲れ様です。さあ、開幕はちょっと見えないぞ。さあ、もう、こうてみよう。さあ、これはグンの相打ち。エッサガの務めはやはりあれですね、タイガーを打つ時の硬直が異常に少ない。
さあ頭打て。さあルナーリフトが寄れない。同じタイミングで上田原が球を打ち盛り良くなっていくと上できます。でもしっかり見ます。さあジャンプ抱いて、ダイバー抱いて、地獄画面味だがダメージやばいっすね。これ一番と垂れてるのとエキャラってもありますが、一発一発重い。さあバラッとチューチュータイガー威力大系タイプ当てていく。さあコンバッチリ。さあムナリカルチームよりですね、はい、じゃあ次アヤベ調子チーム対高谷チームいきましょう。じゃあ代表者じゃんけんお願いします。はいはい、 OK、 いきましょう。ワンピーは長州 X 剣かでよね。もうみんなメインだよ多分おそらく。長州さあ開幕は剣天。順調ですね。まずは剣同キャラ。さあ、うまい一文字から大足。さあ、アルカートしっかり。さあ、しっかり弱点ですね。うまい。さあ、踏み込みが重たいが鋭いぞ。さあ、5番で勝ち抜いするが、前にありすたら決めるのにありません。さあ、うまい。壊し、勝利。さあ、これはお互いすいが。おお、さあ、長者がゼロットだが強気球を打っていく。しっかり見ている。打点強いぞ。さあこれは波動拳のオスに投げに行ったら投げ返される。さあこれは相打ち。これはまあ画面を払うので打点として OK でしょう。さあ下手のスキーに台足。さあ打ち勝ったのは長州剣だが、さあアルリガードでここはしっかりとかましていく。ハモラテ一文字押す。しかし吹き切っていて弱勝利。気合いの高剣弱勝利。今の弱勝利はお見事です。あれは手がます。さあここで阿部阿部龍。さあ高剣はアラベさんとやったことあるのは、おっと開幕は下からの投げ、コパから反対に投げて画面しキープ。うまいキレッキラ壊し、ジャグル。しかし返して切り返されて、さあ阿部よりもちょっと困った感じか。体形が入って高手が切り切れた。大勝利しっかりする。こうなるまだわからない。龍は引くたまるもわかんない。これはさあ大谷よくかわしている。これはうわー中足が食ってまう。動いたところかな今のは。さあ開幕ワードへ。さあ大谷強いリティックがここで感謝の。さあゲージ回収を阿部阿部は回収できた。大しゃみ大パンで落としていく。さあ差し合いは鋭い打ちだがファイハード。さあお互い好きに打って、これは投げたくか。踏み込みが鋭い中波動スライアシー、これは鋭い。さあここで大将ガイアさんですね。さあヤラさんが入る、それもありですね。キャラは10です。しかしここを乗り抜き通すヤヤサト。さあ開幕はおっと中足2位が繋がらないところ見て、すぐに何に切り返し切り替えが早い。さあグラウンド。さあ龍が画面端で押せているが相打ち。さあうまい相打ちだが残り2度トライか。下がったシンク、うわ下がったシンクを1回食らって、その後は2、3、4、5ガードになります。大体距離はすか。さあグランド、さあ球打ちがお互いするって
ピオーしっかり3段アルティラで後から一番の足。あーこれは厳しいか。どうっす IG、 これは無害。うわーグランドタイガー何もできない。いいチームですね、ややかチーム。次は友田天狗チームとマリカネチームですね。じゃあリセットしてピンですね。先方はお互い同時に入ってあげてください、めんどくさいんで。はい、はい、じゃあ行きましょう。開幕は破天荒竜ワンピー対ムナリサガット。さあ竜サガットはおそらく早くの場所に釣るでしょう。ムナリさんは鬼のようにやっております。さあグランド見てから弱質でゲージ返しはいいですね。しかしここは上見て5発が痛い。ゲージ返しをして、さあスヌイチクダイピックうまい。おーっと、しかし大中古車ガード硬い。踏み込みが鋭い。さあこっちよりおお、タスナと着地にジャンプ大キック、あれはうまいですね。さあグラノうまい。さあピオイチだがガード改めで、しかし攻めのここを忘れずに見ている。この男上は通しません。さあ波動を奪うが、さあしっかりアルティマも出て、ここはしっかりマン。さあ見えか、へえ。さあデューどうする。うわたたけたく見えすぎでしょ。お見事。あ、ここから友田の逆転劇がおそらく始まります。おっと、なんか渋い感じ、あのすごいトーチャラっぽいのが見えました。タイト友田が乗っかりから、さあ最後が当たる、投げて腕がない、踏んで恨みを合う。おまはしっかりガードして角肌やし、ムナーサガットが仕上がってる今日。さあこれアルティナジョと話の速さ、おいがベガス。さあ開幕は最後に対してエンダイパンで愛するが、愛してね、焦がしか。さあ踏まれて、あれ踏まれ物に対してはお釣りはないんですか。あー車中行く、うわガーブキル、おー裏にいる、パンが入って2が入る。おっとチューチューグランド、これは出ず。うなりあるのか、あるのか。さあ前うんちまう、これはムナさん激発ヒョウガラス、ホーラーが入って、コワコワコワ2まで。さあこれは3発拾わない、チューチューガルに裏にいて、ナイル、うまい、ほら。さあ熱いよこれは。あジャブ大体入ってる、あいうじ。今のはトモさんうますぎましたね。さあ長州さん、金子エル対戸田ベガ組みますか。トモさんわかんじゃないですかね。さらっていますね。あさあここで出てくるのは大将金子ガイル。金子頑張ってほしいんですね。そうですね、やはりガイル編はいろんな人とやってる、うますぎる。 P がこの組み合わせで外野が難しすぎるね。はいはい、最初には外野有利になるっぽいんだけど、そこまでいくのが遠すぎる。あーなるほど、なんで外野有利でいけてるのって。はい、うてりくんだけだもんね。はい、今度はまだ行ってないじゃない。行ってない、マジか。あでも小坂もゆうべさんとよくやってますけどね。あーやばい、まあ、どうなんですかね。小坂はまあゆうべにはそこそこ戦えるようになったようなんですか。はい、まあ他の人に対してってことでね。あーゆうし友田ベガ強し。さあ決勝戦いきましょう。赤谷チーム対友田破天荒チーム決勝戦です。
ヤさん。コタカはね、タイラという強い回転があるみたいで、男性バタ自分で納得いかないみたいな。まあタイラ今やってないですけどね。さあ決勝です。ちなみに皆さんキャラは自由ですかね。改めてお任せいたします。奥さんの使いどころと。さあ開幕は破天荒チームR、破天荒隊赤剣坂さんが、今日はかなりキレッキの動き。さっき変な黄色い剣殺しましたね。それどうしたんですよね。さあジャンプ入って。おお、なりまる画面こっちでないとダメだ。こっちの画面だと早くれんちゃうんですね。さあ東掴んで、あとキャンセルかかないと。おお、高剣が仕上がっている。ジャクション探しっかめくりたのだって、いい軌道だったような気がしますね。そうですね、まあ、アイセットプレイは練習した絶対となるので、はい、そうですね、セットプレイ大事だよね。さあここはスポッチに破天荒竜うつむける。まあことは真空の買いどころです。おお、今あるんですね。あ、まあ、けどさあ、まっぷらな、おお、ジャクション竜タイクっている。いいですね、今のもなんかガードしちゃいがちな感じの飛ばれ方だったんですけど、そうですね、ちゃんと熟してましたね。さあピオリーチ、あーとピオリーチなんで波動よりも前歩いた波動か投げか足払いの3択に行ってかったですね。そうですね、まあ前歩いて中心台足あるだけでもかなり嫌だからね。もうピョッちゃんもそれで、おおっと安藤さんやりますね。やればね、これはアンピー側でとスーピー側は果たしてどうなのかちょっと気になるところではあります。さあ逆にアンピー側ではなれないよ。ここきました。さあここでややサガットが最初。さあややサガット、これ勝ったら友沢はベガをシャー出すのか、バリソン勝ち行くのか。まあそうですね、バリソン使ってもやや勝ってるのかありたいところがやばいですよね。まあそうですね。さあここはさあサーティフトは雨やめを戻ってしまったややですが、はい、意外とお子さん頑張ってますね。頑張ってますね。さあバーカット端っこから脱出して、さあ昇竜炎だよ。おっとここでは分からない。さあこれはうわさでないリバで出るサイド。あとリバ出ないんだよね。そうですね。さあヒスケ投げて、やっぱカットが上手いですよね。やっぱりね、しゃがみからね、立ちモーションが出ないですよね。そうね、まあ、アッパか。あ、このデカゴはダッシュでできるのか。さあ、スマジで切り口が竜巻に怪しい。あ、ここか。波動波動はどうなんだね。いや、まあ、打っていいと思います。ただ、このタイルになると打てないと思います。ジェノサイありますね。さあ、行くためた。しかし、これは打てしまった。投げる。うわー、これは見られてる。よくあるパターンですね、あれは。そこ下がると入れるところなんで、ちょっと我慢しないとダメですね。そうですね、ちょっと遅らせ波動でもよかったかもしれないですね。コマンドだけ入れて入力ギリギリぐらいボタンを押すと、はい、下がると、ピックピックボタン見ない。さあ、なんかボカーが見えますか。ああ、ややのベガ戦はめっちゃめちゃうまいです。気になりますね。ベガ戦大好きって言ってますからね。マジか。あ、どうやばい。ああ、八パターンがあるんですよね、ややのベガ相手が。うわー、強え。さあ、ややさらっと、あー、リーデ。まあ、このままやや行ってしまうのか。一方、友野はあまりシャガとはやってないはず。ラッピーシーもっとしかしの、長いタッチ中キックでベガの踏み込みを早めに止めていく。そうですね。さあ、壊し、シーベイ。さあ、このピカゴの蹴れるか。さあ、ここか。さあ、こっか。おぉ、裏に行ってられん。これがです。そうです、投げていかないと目取れないですからね。そうですね、あと投げ合いがベガの方がかなりひどいですかね。あ、ありでしょうね。さあミドルが入ってコッパーで落とす。さあ投げて、この時間をどうベガ抜けるかなんですけど。そうですね。さあやらしい。あ、ピョル、バイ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 。しかし死にかけ分かるぞ。さあ頑張る、ここだ、頑張るじゃない。ベガシグガード、まだナイフやで、拾って、あーベガシグ、おい、あどうもだ、勝負用だったか。なんとというわけで本日のイベントはやや高チーム優勝でございます。おめでとうございま す。さあ最近逆光が牙を向く率が高くなってますね。いやー、一回が弱いと言われてつけたややカットなんですが、最近のややサガットの大会の強さはかなりのあるよね。名誉の写真を渡してください。
さあということで本日のラウンドは終了いたしました。ちょっと配信が安定しないのは本当に申し訳ありません。ちょっと PC の方が不調ですので、ちょっとね申し訳ないですが、じゃあ、来週がバーサスでその次最終20日ですね、20日にまた大山に挑んでラウンドの方ありますので、皆様ぜひ遊びに来てください。お疲れ様です。You win! Round three, fight! Walk in! Yeah!
Okay.
ー